こんばんは、田坂宏です。風の矢は、今夜はその第7話ですけれども、今夜もまた私の著書を取り上げて、話をさせていただきたいと思います。今夜取り上げるのは能力を磨くという本なんですけれども、なぜ今夜この本を取り上げるかというとですね、この間田坂塾の塾生の方からいろいろな質問またメッセージをいただいているんですけれども、そのメッセージの中で、この本に触れているものが、かなりあるんですね。でこの本についてのメッセージで一番多いのがこういうメッセージですね。この本を読んで今持っている能力に安住していては危ないとの危機感を持った、そういう趣旨のメッセージが非常に多く寄せられているんですね。でなぜかというと、この本のサブタイトル、こういうタイトルですね。 AI 時代に活躍する人材3つの能力、つまりこの能力を磨くという本はこれからやってくる AI、人工知能ですね。この人工知能の時代に、活躍するためにはどういう能力が求められるのかということを、述べたわけです。でこの本で述べていること、いわゆる第4次産業革命の話から始めてるんですね。でこの少し硬い言葉なんですけれども、専門家の中ではもうかなり前から議論されている、今時代は第4次産業革命の時代に入ってるんだと。でその中でも特にこの人工知能を使ったさまざまな、サービスや社会システムが広がっていくだろうと。でこれを AI 革命と呼んでるわけですけれども、その結果、いろいろな仕事や職業が、淘汰されていくだろう。で淘汰されないために、そして活躍するためにはどういう能力が求められるのかということは、いろいろな専門家も議論はしているところなんですね。で、このテーマを今夜取り上げるのは、先ほど申し上げたように、塾生の中でも多くの方がこの AI 革命の時代に、どういう能力を磨いていけばいいのかという、その疑問を持たれていることからですね、今夜はその話をさせていただきたいと思います。で、一言で言えば何が大きな問題かといえばですね、もちろんこれまでもいろいろな失業の問題はあったんですけれども、例えば今この瞬間も、コロナ危機による、コロナ失業というのが世の中の非常に深刻な問題になってますけれども、これからやってくるのは AI 失業と呼ばれるものだと、言われてます。でこの AI 失業というのはこれまで知的で高度な職業と思われてきた仕事も失業が増えていくだろうと言われてるんですね。でこれはもう何年も前から世界中の専門家の中でさまざまな形で警鐘が発されているんですけれども、例えば私の身近で言えばダボス会議がそうですね。でダボス会議というのは、ご存知の方いらっしゃるかと思いますけれども、世界、各国の大統領や首相が毎年1月にスイスのダボスに集まっていろんな議論をする、その場に世界的な企業の経営者や、ノーベル賞を取っているような、著名な経済学者なども集まるんですね。そしてさまざまな分野の第一線の学者や研究者も集まっていろいろ議論をするわけですけれども、特に世界のこれからの動向、どちらに向かっていくのか、どんな問題が起こるのかということを予測するような場でもあるんですけれども、たまたま私もこのダボス会議の専門家会議のメンバーを務めていたこともあってですね、こういう議論には参加もし、また耳を傾けてもきたんです。で特にこの AI 革命については専門家の予測の中でも極めて象徴的なことが言われます。これはどういうことかというと、例えば弁護士や会計士といったですね、まさに知的で高度な職業と思われていた仕事も、
まあその多くがこれから、人工知能に仕事を奪われるんだということを、言ってるわけですね。でこれ実際単なる予測ではなくて、例えばイギリスのロンドンではですね、これももう何年も前からなんですけれども、弁護士事務所などではですね、過去の判例、昔行われた裁判の記録ですね、この判例を調べるといった仕事は、以前からこの若手の弁護士やパラリーガルと呼ばれる、弁護士を補助する業務の方々の仕事だったんですけども、これがどんどんこの AI 人工知能に置き換わっていってるんですね。でこれは非常に象徴的なことなんですけれども、これは弁護士だけじゃなくて、会計士とかそれ以外のいろんな専門的な職種にもどんどん広がってるわけです。でこれは決してアメリカやイギリス、欧米だけではなくてですね、日本でももう全く同じ問題が間もなくやってくると思われてます。でこれも何年か前なんですけれども、東京の会計士の団体から講演の依頼を受けたんですね。でいろんな分野の方だからこの講演の依頼は受けるんですけれども、会計士の団体から講演の依頼を受けるのは少し珍しかったので、何について話をせよということなんでしょうかと伺ったらですね、この団体の責任者の方がこうおっしゃるんです。これから人工知能が広がっていきます。でそれによって我々のような会計士とか税理士のような仕事は10年以内に半分がいらなくなるんではないかと、その危機感を持ってます。でしたがってそうならないためにどういう能力を磨くべきか教えてほしいというような依頼だったんですね。で私はこの話を伺って、ある意味で非常に感銘を受けたんです。どうしてかというと、確かに10年以内に半分ということも決して大げさではない、AI 失業と呼ばれるものがやってきていることは、私のような専門の立場から見るとかなり明らかなんですけれども、実は世の中の多くの方々はまだこの AI 失業ということに特に自分ご自身が高度で知的な職業に就いていると思われている方々はあまりそのことに危機感を持っていないんですね。で逆に言えばこの会計士の団体の皆さん、その危機感を持っているということは、ある意味では極めて優れた能力なんですね。これは本当に危機感を持てることそのものがプロフェッショナルとしてはある意味でのエクセレンスなんですね。優れた部分で、そういう意味で非常に感銘を受けたエピソードでもあるんですけれども、いずれにしてもこれからいわゆる侍業、弁護士、会計士、司法書士、最後に侍という字がつきますけれども、こういうこれまで知的で高度な職業だと思われてた侍業とでも呼ぶべき、この業界にですね、AI 失業の波がやってくるわけです。でここでそもそもなぜそんなことが起こるのかということを述べておきたいと思うんですけれども、端的に申し上げればですね、結局 AI の強みがどこにあるかということなんですね。で人工知能というのは、ご存知のように専門的な知識を記憶するという意味ではもう人間がかなわない、ほとんど無限と言っていいぐらいの記憶能力を持っているわけですね。でそして論理的に思考するという意味でも、これはもう人間がかなわないスピードで論理的にものを考えられるわけです。でまさに人間がかなわない圧倒的な能力を専門知識、そして論理思考、この2つの面ではかなり素晴らしい優れた能力を持っているわけです。でこのことは少し脱線しますけれども、将棋とか囲碁の世界見てもしみじみと感じますね。で昔から将棋とか囲碁のプロの方々というのは天才と呼ばれるような極めて優れた頭脳を持っている方々なんですけれども、最近では
そういう天才同士の対局のような場面で、まあ、テレビなど見ててもその画面の上の方にその人工知能が先を読んでですね、今どちらが優勢か 60% 対 40% とか出ます。そして次の最善手、最善の手は何かということもきちっとこう示すんですね。まあ、人間のこの論理思考は天才と呼ばれる人たちの能力をもうとっくにはるかに超えてしまっているわけです。で、したがって決して囲碁や将棋のプロの世界だけではなく一般のビジネスの世界、仕事の世界もですね、まさにこの2つの能力だけで仕事をしていると、まあ、当然 AI に置き換わってしまうんですね。まさにこの専門的な知識をうまく使って、論理的に考えることによって仕事になっている、まあ、今は非常に知的な職業だと思われてるんですけれども、これは残念ながら人工知能にこれからどんどん置き換わっていくことになると思います。で、もう一つエピソードを申し上げると、これやはり国内で拝見したエピソードなんですけれども、例えばある不動産関連の会社でですね、それまで不動産の査定や審査を行っていた方がいらっしゃるんですね。で、こういう方というのは大体これまで、まあ、高学歴で比較的こういうコンピューターを使ったりですね、パソコンを使ってデータをうまく使っていろんな判断をしていくという極めて高度な仕事だと思われてたわけですけれども、よく考えてみるとこれは専門的な知識と論理的な思考ができれば、やれる仕事なので、今どんどんこの人工知能に置き換わっていってるわけです。これは銀行などでの審査業務もどんどん置き換わってます。で、まあ、こういう問題に直面してこの方どういうふうに、考えられたかというと、社内で職種の転換を申し出たんですね。で、それはどういう職種に移ったかというと、お客様に不動産の活用を提案する、そういう職種の方に転換したんです。で、この方テレビのインタビューでおっしゃってましたけれども、まあ、いろいろ大変ですけれども、これからはこちらの仕事の方がAI にも置き換わらないのでということをおっしゃってましたね。で、これは本当にそうかと思います。不動産の活用を提案するというのは、ある意味では営業的な仕事でもあるんですけれども、お客様の心を相手にする仕事なんですね。で、しかも臨機応変にお客様のこの問い合わせに、まあ、答えたり、まあ、相手の気持ちを汲んだりする、まあ、そういう意味で非常に高度な人間としての能力が求められますので、こちらに職種転換したことそのものは、まあ、ある意味で非常に正しいキャリア戦略だと思うんですね。まあ、これがこれから到来する AI 失業というものの実態なんですけれども、まあ一言で言えば、これからの時代、いかに高学歴であってもですね、専門知識と論理思考だけでできる仕事は AI に置き換わっていくということをまず理解していただきたいと思うんですね。では、もしそうであるならば、これからの AI 失業の荒波を越えていくためにどのような能力が求められるかということに、話を向けていきたいと思うんですけれども、まあ、これは先ほど申し上げたことをちょうど逆に見ればよくわかるんですね。先ほど申し上げたように、 AI は知識の記憶力と論理的思考力においては、まあ、人間が逆立ちしてもかなわないほどの力を持っているわけです。で、したがって、こういう能力ではないさらに高度な能力、それは例えば知識の記憶力ではなく知恵の習得力ですね。この知恵の習得力というのは私もいろいろな本で語っている言葉ですけれども、ここで言う知恵というのは言葉で表せないものです。経験を通じてつかむしかない、言葉で表せないもの、まあ、少し難しい言葉で言えば科学哲学者のマイケル・ポラニーが暗黙知と呼んだものですね。タシッドノーイングという英語ですけれども、暗黙知と呼ばれるもの、まあ分かりやすく言えばいわゆるスキルとかテクニックのようなものですね。で、これをしっかりと習得する力、
これはまあ AI では絶対にかなわない人間の優れた能力ですね。でもう一つが論理的思考力が圧倒的な AI に対して、感覚的な判断力、これはやはり人間の方が圧倒的に優れてます。で感覚的判断力というのは、論理や言葉にならない、そういうもので表せない、感覚で判断する能力ですね。これは結構大切な能力で、例えば先ほど営業の話が出ましたけれども、相手の気持ちを感じ取る、あ、何か今お客様不愉快なお気持ちになられたかなというのは、これ感覚的な判断力ですね。でこの瞬間にどういう言葉を申し上げるべきかというのも、ある意味での感覚的な判断力です。でこれをまあ分かりやすい言葉で言えば、いわゆるセンスとかマインドと呼ばれるものですね。でこれも AI ではもうかなわない、人間だけが持つ極めて高度な能力です。まあ、ただしこれはやはり経験的に身につけるものですね。まあこう申し上げると、だいぶこれからの時代に求められる能力お分かりいただいたかと思うんですけれども、まあこれをもう少し整理して申し上げるとですね、まあこれからの AI 失業の時代に、それでも人間が淘汰されない、人間にしかできない仕事は何か、このことはもう専門家の間ではかなり議論がされています。で先ほど申し上げた、ダボス会議での議論紹介したいと思うんですけれども、多くの専門家の方々が、指摘しているのは、今から申し上げる3つの能力が求められる仕事は、人工知能にはなかなか置き換わらない、人間がやはり活躍する仕事だということが言われています。1つがクリエイティビティ、2番目がホスピタリティ、3番目がマネジメントですね。でこの3つの仕事は、まあ、AI にはなかなか置き換わらないだろうと言われています。でその理由はもうこれも端的に申し上げればですね、その AI は考えることが得意なんですね、特に論理的に。で人間は感じることにおいては AI がかなわない能力を持っているわけです。したがって、人間が得意な感じる力が求められる仕事がこれから非常に重要になってくるわけです。でまずそれぞれ一言触れてみたいんですけれども、クリエイティビティというのは、これ例えば創造性の高い人というのは、新たなアイデアやコンセプトを、まあ、感覚的直感的にこう生み出しますね。もうこれも当然感じる力なんですね。そしてホスピタリティ、これはもう先ほどから何度か申し上げているように、お客様の気持ちを感じ取る、そして細やかに気を配る、こういう能力ですから、やはりこれも感じる力なんですね。で3番目のマネジメント、これもですね、一昔前のマネジメントが管理と訳されていたような、例えば人事管理と呼ばれるような時代ではもうありませんので、これからの時代のマネジメントというのは極めて高度な心のマネジメントになっていくんですね。いやもうなっているんですけれども、例えば部下や社員メンバー、その気持ちを感じ取る、この力というものが非常に大切になってくる。そして適切な言葉を語るという力ですね。でこういう能力こそがマネジメントのコアになってくる。したがってマネジメントもまた感じる力、まあ、こういう力が、極めて大切になってくるわけです。でこれは感じる力という表現を申し上げましたけれども、言葉を変えればいわゆる感性ですね。したがってこれからの時代というのは、この AI 失業の荒波がやってくるこの時代、これを超えていくためには、まあ、考える力だけでなく感じる力を磨いていく、言葉を変えれば感性を磨いていくということが極めて大切になってくるわけです。で私が最近いろいろな、本や、まあ、いろいろな場で、感性を磨くということの大切さを申し上げるのは、いくつかの意味がありますけれども、一つは今日申し上げたこれからの時代どういう荒波がやってくるのか、まあ、第4次産業革命、
そして AI 革命と呼ばれるようなものがやってくる、その文脈から見てもこの感性を磨くということは極めて大切な、これからの我々のテーマになってくるんですね。ただ最後に一言付け加えて申し上げたいと思うんです。先ほどから AI 失業という言葉を使ってきましたけれども、実は AI 革命というのは人間を不要にする革命ではないんですね。人間がより高度な仕事に取り組めるようになる革命だということをしっかりと理解していただきたいと思うんです。そのことを理解できないとき、残念ながら失業という問題に直面してしまうということはありますけれども、本来この AI 革命というのは人間がより高度な仕事に取り組めるようになる革命なんだということ、そのことを理解していただきたいと思うんですね。これは言葉を変えれば、 AI 革命がこれからもたらすのは人間が非人間的な仕事から解放される時代なんだと。例えば知的作業といっても単調な書類業務であったり、ただただ数字を扱う業務であったりするも時代は終わっていく。人間がますます人間的な仕事に取り組めるようになる時代がやってくるんだと。我々が人間の心を相手にして、そして我々自身の心を使って営む仕事、それがこれから非常に大切な仕事になってくるんだということを、このことをぜひ理解していただきたいと思うんですね。で、このことは決して大変な時代がやってくるということではない、素晴らしい時代がやってくるだと私は思っています。今夜はそのことを申し上げたい。それでは次回また。